うーんと本物風船か、こっちは。風船はどうするの？これでいいんかな。これをどうするの？どこにつけるの？これかな。まあとりあえずこれは風船。入れすぎた。あれ？なんだよこれ。これでいいのか。これパン言わしそうやね。こんなに置いとこう。ちょっと。はい。怖い。おお、怖っ。おお、怖っ。いいかな。あかんかなこれ。風船は。これにしようか。さすがにだよ、近寄らん。あ、近寄るんだ。ビル叩いたら割れるよ。怖えよ。おにぎりは握りでもだ。うん、ちっちゃいな。
怖え、やめえ、怖えよ。スターティングバルーン。はめ込んだら完成。胴体。あ、なるほどな。おい。噛んだらダメ。どうだ、あれどっから入れるんだろう、これ。ねえねえ、これ。気をつけよう、目立ち。逃げんなよ。俺こうだ。こう。ちょっと悲しいな。去年がこれなので、見えるかな。大型のバルーンがなかった、もう壊された後でもこれだけあったんで、ちょっとこれは、あかんわ。なん